さて、新型コロナウイルスの感染拡大により各方面で影響が出てきています。西日本鉄道が感染拡大によりバス運転手の確保が困難になったとして8日から21日まで一部の路線を運休すると発表しました。西日本鉄道によりますと第7波の影響で運転手2600人のうちおよそ100人が感染したり濃厚接触者となり自宅待機になっているということです。そのため福岡市中心部を運行するキャナルシティライン線と連接バスで博多港方面を運行する路線が全便運休するほか北九州の路線でも減便するということです。また鉄道については現時点では運休の予定はないということです。解熱鎮痛剤の処方量がかなり増えてきておりまして、それで薬の在庫量も少なくなってきているような状態になっています。高熱や痛みを抑える解熱鎮痛剤カロナール、アセトアミノフェンという成分を含み子どもでも使用できるため新型コロナによる発熱などに対し幅広い年代に処方されています。しかしカロナールを製造販売するあゆみ製薬は先月27日から一部の製品を生産中止にするなど出荷調整を始めました。今の現在の在庫としては5000錠、6000錠ぐらいですか。1週間持つか持たないかぐらいの量ですね、はい。代替薬としてロキソプロフェンやイブプロフェンといった他の解熱鎮痛剤もありますが、子どもなどは使用できないこともあるため薬剤師に相談してほしいということです。